はい、それではお待たせいたしました。続きまして2組目をご紹介いたします。2組目はクロスロードボーイズ&アガールさんの皆さんです。東京で活動するアイルランド音楽バンド南浦和ケイリーバンドのメンバーを中心とするユニットです。賑やかなダンス伴奏曲から郷愁誘うエアー、感情豊かなバラードまでアイルランドの伝統的な音楽を演奏していただきます。それではクロスロードボーイズ&アガールの皆さん、よろしくお願いいたします。クロスロードボーイズ&ガールです。今日はアイルランドの伝統的なダンスと音楽をダンスのための音楽をお届けします。